村上ライタです。年齢は30歳です。現在大阪体育大学に勤務しております。私が剣道を始めたきっかけは、兄が2人いるんですけども、兄が2人剣道をしていて、それで物心ついた頃からもう道場に通っていたという感じで、剣道を始めました。はい、出身は北海道です。はい、伊達市ですね。はい、南の北海道でも南のところにあるので、北に比べたらそこまで寒くはないんですけど、寒いっちゃ寒いですね。はい、そうですね。私が通っていた道場は非常に剣道盛んなところで、道場も非常に力を入れていたんで、毎日、稽古はしていましたし、日曜日も午前午後と2部練をしていましたし、相当、きつい練習をしていたんじゃないかなというふうに自負しています。はい、長男は非常に優しかったんですけど、次男の兄貴の方はですね、自分の稽古が強くなるという以前に私に非常に力を注いでくれて、毎日泣かされていたのを覚えています。はい、そのおかげででも力をつけたっていうのは間違いないと思います。中学ももう道場ですね。道場がもうメインで、部活っていうのはもうほぼ道場で稽古をするっていうのが基本でやっていました。なので小学校とあまり変わらないですね。やっていたことっていうのは。はい、全中は個人で準優勝でした。はい、団体はベスト8で、道場連盟の大会は全国で団体で優勝しました。はい、やっぱ日本一を私自身が意識し始めたのが小学4年生だったんですけど、その頃からずっと日本一っていうのを目標にやってきたんで、そうですね、格別な日本一になった時っていうのは本当に格別な思い出、だったなというのは覚えています。はい、先ほども言いましたけども、やっぱ日本一に高校でもなりたいという思いで、日本一に、自分が目指すところでどこの高校で、稽古すればなれるのかなという当時考えた時に、一番その神奈川県の桐蔭学園高校を選ばせていただいてたという感じですね。思い出の試合ですか。やはり最後のインターハイが非常に思い出に残っていて、団体の予選リーグで、坂田商業というのを渡って、その時相手がその時の優勝、インターハイの個人優勝した村山選手だったんですけど、私のところでリードして回ってきて、私が2本負けをして、で予選リーグ通過できなかったと、最後3年生でかけた試合でもあったので、私のせいでチームが負けてしまったというのが一番思い出に残ってますかね。であと佐賀インターハイだったんで、富田先生が高校の恩師の富田先生が故郷が佐賀だったので、そういうところもあって結構印象深く覚えてます。はい、やっぱりあと一つのこの爪の甘さっていうのがいつも、課題になっていたんですけど、そうですね、やっぱでも小学生の時も2位、中学生の時も2位だったんですけど、その2位あと一歩っていうところがなければ頑張れなかったのかなっていう部分もありますし、もう一歩っていうところを追い求めてずっとやれたのが、それはそれで、日本一取るのに越したことはないんですけど、その部分では良かったのかなというふうに思ってますけど、やっぱ原因はあと一歩爪が甘いところかなと思います。やっぱり筑波大学ってもちろん、剣道の専門大学ですし、もっと専門的に、剣道を
上達、いろんなことを学びたいっていう気持ちがありましたし、教員になりたいっていう気持ちもありましたし、あとはやっぱ一つ上の先輩にその当時のスーパースター、今継承行かれている細野先輩であったり、選手権で活躍している西村先輩であったりですね、その憧れる先輩方がいましたので、同じところで稽古をしたいって気持ちが強かったと思います。はい、やっぱレベルが非常に高くて、でもそうです。最初の頃は1年生の頃はついていくので必死だったっていう覚えてますけど、やっぱレベルが高いところで稽古できるので非常にやってて楽しいし、本当身になることばかりだったと思いますね。はい、大学の時は、最後4年生の時に団体で優勝をさせていただきました。あとは1年生の時に団体準優勝ですかね。はい、一番きつかったのは大学3年生ぐらいだったと思う。3年生から4年生の頭ぐらいに精神的にきつかったということはだったと思います。はい、そうです。稽古は一生懸命やってたと思うんですけど、やっぱ結果が出なくて、はい、自分の剣道も見失っている時期がその時期だったというふうに思います。大学の先生で、鍋山先生が男子の監督をされていたんですけど、今もされてるんですけど、ある稽古の時に、出花技を打ちなさい、打ってみたらどうだっていうことをある日ポッと言われたことがあって、でその時にそれまで一生懸命毎日稽古してたんですけど、多分細かいことを考えて稽古していなかったと思うんですね、その時に。だから自分で何が原因なんだろうって迷っていた時に出花技を打ちなさいって言った一言がきっかけで、出花技を練習するようになって、そこからですねちょっと自分の剣道の幅が広がってですね、試合もちょっとずつ勝てるようになってきて、自分の剣道のこのスタイルっていうかのを確立できたっていうのがあったんで、その一言が非常に大きかった。大学4年生のなったぐらいだったと記憶してるんですけど、はい、いやもう最後まで教員か警察で迷っていました。はい、やっぱり、自分が指導した学生生徒を、日本一にさせたいという思いが一番強くて、自分がそこを目指すのももちろんですけど、もっともっとその自分が教えた子たちを強くさせたいとか指導してみたいっていう気持ちがその当時強かったので、教員になりたいというふうに決断しました。はい、きっかけというのはないんですけど、メモの大阪体育大学、の前任だ作道正夫先生が、退職されるということで、そこの後任という形ではあるんですけど、私がぜひ大阪体育大学でやりたいという気持ちがあったので、そこに応募して、受けたという感じです。はい、試合で勝つことはもちろんなんですけど、その勝つためにやっていくっていうのはもちろんなんですけど、やっぱり大学っていうのは、社会人になる準備期間でもあると思うんで、剣道を通して人間的に成長していくということを一番、念頭に置いて、人間的に成長しなければ剣道の結果も出てこないというふうに私は思っているので、そこのバランスというか、そこを念頭に指導しているつもりではいますけど、毎日いろいろ自分でも試行錯誤しながらやっている段階ではあります。もう今はもう自稽古の時間だけ私は面をつけて、
あとはまあ素振りとか自分で個人練習で補っているんですけど、まあ、ほとんどが学生との自稽古になるので、まあ、その時間をもう、まあ、今そこもねすごい指導とで学生とやるときに自分の稽古とっていうので非常にこう毎日どういう稽古をしたらいいんだってことは自分で悩みながらやってるんですけど、まあ、今は結構自分で勝負するようなつもりでですね学生と向き合って、まあ、それがイコール指導につながっているような感じになればいいかなというふうに思ってますけど、はい、いやまさか出れると思ってなかったので、もう夢のような舞台でしたね。はい、いや、まあ、緊張も少ししたんですけど、どちらかというとワクワクの方が強かったかなという感じがします。いや、そうですね、最初の頃はもうここにで合宿呼ばれているって実感が本当なくて、もう本当にこんなところに自分がいていいのかっていうような感じでスタートして、まあ、でも合宿を今ずっと重ねてるうちに、ね、やっぱり一番周りの選手も、まあ、一流の活躍している選手ばかりですので、一緒に練習しているだけでやっぱ私すごい勉強にもなりますし、まあ、練習以外のところでもいろいろ話を聞いて本当にもうためになることばかりですので、なおかつ私教員なので、まあ、そういう経験したことを、まあ、生徒に学生に伝えられるっていうところも非常にいいことだなというふうに感じてますので、まあ、非常に重要大事にしてますね。はい。ズバリなんですけど、日本代表になりたいですか？いやなりたいですね。なれるもう今のままじゃ到底無理ですけどもやっぱ自分自身の目標はやっぱ全日本選手権にもう一回出るということですね。でそのためにはやはり気持ち精神的な部分でもっと強くならなきゃいけないなと思いますし、精神的な部分が強くなれればもっと攻撃の部分で戦術も変わっていくのかなというふうに考えているので、はい、気持ち的な部分を強化していきたいですね。はい、これも一緒で、日本一というところを私も学生も狙って目標に頑張ってますので、はい、そこはぶれずに今後もやっていきたいですね。じゃあどうもありがとうございました。ありがとうございました。